んにちは、夢挑戦です。皆さんは日本で新幹線の通っていない県がいくつあるのかご存知ですか？沖縄県、宮崎県、大分県、高知県、愛媛県、香川県、徳島県、島根県、鳥取県、和歌山県、奈良県、三重県、福井県、山梨県、千葉県の合計15県です。2023年7月現在、秋田新幹線、山形新幹線はフル規格新幹線ではありませんが、新幹線扱いとしました。なお、北陸新幹線は2024年春に金沢敦賀間が開業予定です。さらに開業予定が遅れる見込みとなってしまいましたが、リニア中央新幹線が開通すれば、山梨県、三重県、奈良県も新幹線のない県から外れます。先ほどの新幹線のない県15県から、福井県、山梨県、三重県、奈良県の4県が外れると、残り11県となります。今回は新幹線が最後まで通らない県はどこなのか、どこの県が新幹線が通るのが一番遅いのか、あるいは通らないままなのか、島国の沖縄県を除いて新幹線を通そうという熱量の少ない県はどこなのかを考えてお話を進めていきましょう。お話を進めていく前に、一つ、茨城県ですが新幹線が古河市を通っていますが、新幹線の駅はありません。今は昭和の時代のように、新幹線、まあそのわしが作ろうじゃないか、ドーンと任せなさいなどという大物政治家はいません。そうなると新幹線建設は地元の熱意、どうしても我が県に、私たちの地域に新幹線を通してほしいという願いなり、誘致活動が重要になってきます。県のホームページを見ますと、新幹線有事の話題が掲載されている県、あるいは市町村レベルで新幹線建設を願う熱量の高い県があったり、形だけ程度に新幹線の話題が載っている県、全く新幹線には触れてもいない県もあります。私が旅行に行ったり撮影に行ったところでも、大きな新幹線建設の看板の立てられている県があったり、駅に懸垂幕のある県もあります。各新幹線建設の熱意、熱量的に言えば、次に建設されそうなのは四国新幹線かなと考えます。特に徳島県が岡山ルート一本化に賛同したこと、愛媛県や松山市の新幹線熱の高さがうかがわれるからです。続いて東九州新幹線の福岡市、大分市間かなと考えます。特急ソニックなどが1日30往復以上運行されるほどの需要の大きさに加え、大分県の悲願とも言うべき熱量の高さを感じます。専門家の意見を見てみますと、柿鉄と言われる杉山純一氏は、四国新幹線ついで山形県が力を入れている奥羽新幹線を挙げています。そして東九州新幹線です。東洋経済オンラインの大阪記者は、鳥取県の大物政治家石破茂氏が会長となる自民党議員連盟が目指す山陰新幹線の建設の可能性の記事も以前は出ていました。新幹線を建設するには、全国新幹線鉄道整備法という法律にのっとり、基本計画、整備計画決定、
工事計画認可という流れで新幹線の建設工事に着手することを定めています。国土交通省の整備新幹線概要図をご覧ください。北から北海道新幹線、札幌以北、札幌市から旭川市、北海道南回り新幹線、長万部町から札幌市、羽越新幹線、富山市から青森市、奥羽新幹線、福島市から秋田市、北陸中京新幹線、敦賀市から名古屋市、山陰新幹線、大阪市から下関市、中国横断新幹線、伯備新幹線、岡山市から松江市、四国新幹線、大阪市から大分市、四国横断新幹線、岡山市から高知市、東九州新幹線、福岡市から鹿児島市、九州横断新幹線、大分市から熊本市。この11路線が基本計画線ですが、1973年、昭和48年に基本計画が決定した12線のうち中央新幹線を除いて、整備計画決定には至っていません。オイルショックであったり、財政難であったり、国鉄の経営状態の悪化であったりで、凍結状態となってしまっているのです。先ほどお話をしました各県の熱意熱量、さらに基本計画路線などを考え合わせると、この動画の本題、どこの県が新幹線が建設されるのが最も遅いのか、最後まで新幹線ができないままなのかが見えてきます。もちろん基本計画のまま凍結状態の新幹線路線もあります。新幹線が通らない県、それは千葉県、和歌山県です。最後まで新幹線建設が行われない県、新幹線が通らないままの県は千葉県と和歌山県です。もちろん千葉県や和歌山県にも新幹線の通る可能性はありました。というより、千葉県の新幹線が山陽新幹線全線開通の翌年1976年昭和51年に開業していたかもしれないのです。当初は1976年度の開業を目指して1974年に着工した成田新幹線でしたが、沿線自治体や住民が騒音問題や都市計画のやり直しを求めて反対し、一部を除いて未着工のまま推移。1987年国鉄分割民営化に伴い基本計画も失効してしまいました。和歌山県も明石海峡大橋が新幹線が通らない自動車専用と決まってから2023年、徳島県が岡山ルートに賛成する前に北谷海峡大橋あるいは北谷海峡トンネルを新幹線が通れるスペースを作って建設に着工していれば、四国新幹線ルートとして新大阪から和歌山市、北谷海峡を渡って淡路島へ、大鳴門橋から四国へ、豊予海峡を渡って大分へ、新幹線が建設されていたかもしれませんね。今後、房総新幹線の計画や紀伊半島一周の静新幹線の建設計画でも出ない限り、千葉県、和歌山県の新幹線は通らないでしょう。千葉県は房総半島、和歌山県は紀伊半島と新幹線建設が行われないのは半島部だから、そしてその半島の突端部に大きな町であったり巨大リゾート施設のようなものがない。これが新幹線のできない大きな要因ではないでしょうか。いかがでしたか。新幹線建設の一番遅くなる県、あるいは新幹線が最後まで作られない県は、沖縄県を除いて千葉県と和歌山県という私の意見。他にもご意見、ご感想、また新幹線や鉄道事業に関して
何かコメント等ありましたら、ご自由にコメント欄にお書きくださいね。最後までご視聴いただき、ありがとうございました。Thank you for watching. Don't forget to like the video. よろしければコメント、高評価、チャンネル登録をお願いいたします。Please subscribe to my channel. 参考引用、乗り物ニュース、IT メディアビジネスオンライン、ウィキペディア、国土交通省ホームページ、愛媛県ホームページ、大分県ホームページ、東洋経済オンライン、四国新幹線整備促進規制会パンフレット、